1920年、バルマン株式会社の創業者井口浩一は、当時画用紙は高級品で、子供たちがわらばんしに絵を描いているのを見て、子供たちに思いっきり夢を描いてもらいたいという思いのもと、学校用スケッチブックの開発に乗り出しました。現在学校で使われているマルマンの画用紙は、開発担当者が全国の中学校や教材店を回り、教師からの指摘や要望のもと試行錯誤を重ねて誕生した画用紙です。短い授業時間の中で子どもたちが水彩画を仕上げられるように、吸収性が良く絵の具の乾きが早くなる工夫や、消しゴムで強く消しても重ね塗りをしてもけば立ちにくいといった工夫がされているんです。紙の品質を裏付けるペーパーマイスターは、子どもたちが使うことを想定しなさいという言葉を肝に銘じて日々製品に向き合っているんです。今回耳で聞く美術館では、若手アーティストを支援したいという思いのもと、マルマン様から画材の協賛をいただき、アーティストのもとに届けさせていただきました。本当にありがとうございました。